出てきて、すなわち入れてという言葉に対してエピジェネティックというと、遺伝的でない、すなわち遺伝子の変化はないけれども、表現型が異なるという現象がさまざまあることが分かる。 DNA の上の塩基自体は変わらなくても、そこに例えば塩基の一つであるヒトシンにメチル化というような、先ほど構造を示しましたけれども、そのような修飾が施されたり、 DNA と結合して、いわゆるクロマチンと呼ばれる DNA とタンパク質との複合体を作るところに働いている塩基性のタンパク質、ヒストンがあるんですけれども、そのヒストンにやはりメチル化だとかアセチル化、あるいはリン酸化、ウビキチン化、スモ化など、さまざまないわゆる分野都合修飾というものがあって、遺伝子の発現状態が変わってくることが分かってきました。こうしたエピジェネティックな変化によっても細胞のがん化が起きることがあります。例えば DNA のメチル化が、がんの指定遺伝子の発現を制御するプロセッサー領域に起きることによって、がんの指定遺伝子の発現が抑えられるということがあると、細胞はがん化の方向に働いてしまう。しかしそうは言っても、ほとんどの場合は遺伝子の異常が正常細胞をがん細胞に変えるということが言えます。このがんの発生には、食べ物やタバコ、お酒、睡眠、ストレスといったようなさまざまな生活の習慣が影響します。また